軽いフロントアップもですね、もうさりげなさすぎてかっこいいって感じですね。さあ、無理のないアクセルワークでですね、ふわっと浮いた状態、接地感をですね残したままのフロントアップで華麗なスタートをつけた作田選手、先日行われましたジャパンカップでまさかの総合優勝、まだまだ進化をですね続けられさあ、まさかの残念な転倒という形になりました。大丈夫ですか？さあ、作田選手の転倒を見る機会もそうそうないわけなんですけども、まさかにしてここのですね転倒ということでちょっと言葉を失ってしまった感があります。さあ、ジャパン大会覇者、返り咲いてですね日本一の、タイトルを奪取した作田選手、そのままの勢いのままにですね、中部大会の参戦を早い段階で決めて、申し込みをしてくれました。ここはですねもうタイムはどうでもいい、作田選手のですねこの熱い走りをですねぜひ目の当たりにして、勉強していただきたいと思います。無駄のない走り、無駄のないですねライン取り、すべてにですね、無駄がありません。究極のですねライディング、行き着くところはここなのかと思わせるようなですねそんなライン取りを見せてくれる、キングオブジルカーナの作田選手。さあ、この長いジルカーナの歴史の中で、月間オートバイにですね、全国ですけども月間オートバイにですねすごい人、偉い人と書かれたのは作田選手だけですね。実際すごい選手と書かれました、日本タイトル4回取ったというですね実績も合わせまして、実力もさることながら人柄もですね日本一のそんな、大尊敬できる、選手であります。さあ、このサスペンションの、ね、動きを、ね、しっかり見ていただきたいですね。作田選手はですねいかにタイヤをうまく使えるのかというところにこだわったサスペンションセッティングをしています。動きすぎじゃないのかなと思えるようなサスペンションのピッチングのストロークもですね、この作田選手、これくらいのストロークがあった方がしっかりとタイヤに面圧を与えられる、そんなこだわりを持った、サスペンションをですねセッティングのノウハウを、独自のノウハウを持っている選手です。さあ、残念な転倒という結果にはなりましたが、華麗なライディングで私たちを魅了してくれましたキングオブジムカーナ作田選手ゴールです。ただいまのタイム1分29秒5。